ハロハロ。ことわざを使って英語を学びましょう。今日のことわざは、明日は明日の風が吹く。人生あまりくよくよせずに、なるがままに任せて生きよということ。明日は明日で、今日の風とは異なった風が吹くもの。わからない明日を心配しても始まらないし、物事は結局なるようにしかならないので、時にはあまり物事を深く考えずに、流れに身を任せるのも大事だよと教えています。映画、風と共に去りぬでも、物語の最後で、スカーレット・オハラが呟いたセリフとしても有名だよね。すべてを失ったスカーレットが涙を拭い、前向きに生きていこうと決意して、このセリフを言うのよね。そして幕が降りる。ハリウッド、憧れちゃうわ。同じような英語のことわざは、こんなのがあるよ。Tomorrow brings its own fortune. 今日のチェックポイント。Bring. 〇〇を持ってくる。連れてくる。Own. 自分自身の、自らの。所有格と一緒に用いて、自分のものだと強調するときに使用されます。Fortune. 幸運。将来のことを考えておくのはとても大事だけど、必要以上に心を悩ますのは賢明ではないわ。考えすぎるとノイローゼになっちゃう。時には流れに身を任せて、何かあったらその時にしっかりと考えましょう。ということで、今日はこの辺で。それでは、次回をお楽しみにね。See ya!